저의끝없고한없는권능을통해만민을통해세계를이루실아버지께힘차게박수치며공간2함께찬양하겠습니다아버지
満民賛美117番聖霊の御業2です。111番聖霊の御業2。満民賛美231番牧者の御です。231番牧者の御。神様にすべての感謝と栄光を感謝します。私たちみんなは父の御、主の御、牧者の御です。私たちみんなが行くべきところ、永遠のところを思いながら賛美します。満民賛美246番永遠のところです。
牧師が教えてくださった命の言葉、その言葉通りに生きながら永遠のところにぜひ行きましょう。주유가타레이하여와복자노카와리니김창민덴도시가메시지를돌리치기마스덴도시노타메니메그미오케르타메니이노리마스사랑의아버지감사드립니다복되고거룩한주인아버지의사랑이가득합니다사랑의아버지하나님감사합니다거룩한주일저녁예배로아버지앞에드립니다아버지하나님신령과진정으로예배하게하시고아버지가기뻐하시는귀한예배되게하여주옵소서감사드립니다우리주예수그리스도이름으로기도하옵나이다아멘이노리마스아멘ただいまより黙祷によって主日夕方礼拝をお捧げいたします。幸せなイスラエルよ、誰があなたのようであろう。主に救われた民、主はあなたの助ける盾、あなたの修理の剣、あなたの敵はあなたにへつらい、あなたは彼らの背を踏みつける。アーメン。韓日三週歌384番を賛美します。384番です。Yeah.
同声으로합심하여ご一緒に祈ります。愛する同会場先生のために祈ります。ハレルヤ、愛の父なる神様、感謝します。愛する牧者をお立てになり、私たちが新しいエルサレムを望んで走っていけるように導かれ、祝福され感謝します。開拓してから今まで、愛する牧者を通して驚くべき神の力を見せてくださいました。この地上の多くの魂を救ってくださいました。美しい天国への望みを持って力強く走っていけるように導かれ、美しい身とされ身になるようにされました。感謝します。牧者を支えてくださり、力を与えてください。この摂理に従っていくその道に、驚くべき反転の御業が現れるように、働きが現れるように導いてください。感謝します。イエス・キリストの御名によってお祈りいたします。アーメン。カナン聖殿、大聖殿建築のために祈ります。ハレルヤ、愛の父なる神様、感謝します。美しいカナン聖殿、大聖殿建築の御心が完全に実現することを願います。今までもまたこれからもその摂理が現れるように信じます。生徒の皆さん、美しい心の聖殿を出していくように助けてください。このような世界の情勢を見たら、今が終わりの時であることを悟ります。生徒の皆さん、牧者を信頼して聞き従って熱く走っていけるように助けてください。美しい聖殿建築して栄光を返すように助けてください。イエス・キリストの皆によってお祈りいたします。アーメン。今日は김창민伝道師がメッセージを取り次ぎます。伝道師のために、また恵みを受けるために祈ってから、21教区長구희선伝道師が会費を代表して祈ります。ハレルヤ、父なる神様、感謝します。今日は김창민伝道師がメッセージを取り次ぎます。御霊に感じてメッセージを伝えるように、火のようなメッセージを伝えるように助けてください。聞く私たちの心の戸を開いてくださり、恵みを受けますように、一つになる、一心になる私たちになりますように、全国全世界の万民の生徒の皆さんにも恵みを与えてください。霊と誠によって礼拝を捧げるたとえ時間になりますように、イエス・キリストの御名によってお祈りいたします。アーメン。ハレルヤ、愛の父なる神様、感謝します。一週間も父の愛にあって守ってくださり、主日を迎えて礼拝を捧げるように導かれ感謝します。主に教わって、また牧者に教わって、父に教えられたそのメッセージを通して、私たちが悟っていくとき、私たちにこの世を打ち勝てる力を与えてくださり感謝します。そのようなわけで、私たちが心に血の注ぎを受けて、邪悪な良心を清められ、体を清い水で洗われたのですから、全く信仰を持って真心から神に近づこうではありませんかと言われたように、私たち清い心になるために走っていきます。でも心の罪を発見するたびに、心を落とす時もありました。でも愛する牧者は、幸せに信仰生活ができるように私たちを導いてくださいました。真理の中で自由を持つように、神様に栄光を返すように私たちを導かれ感謝します。心の邪悪な良心を
사도때そのアクを捨てて行くほど私たちは御心を悟って心から従順できる人々になっていくように導かれて感謝します。この時間김창민伝道師がメッセージを取り次ぎます。父なる神様と一つになること、2番目のメッセージを取り次ぎます。そのメッセージが火のようなメッセージになり、また生徒の皆さん心に留めて1週間も熱く走っていくたとえ時間になりますように、司会なさるジュヨンチャル先生も支えてください。特別賛美の天井の舞踊チームを通しても栄光をお受けください。シャローム聖歌隊と西オーケストラの賛美を喜んでお受けください。全世界でインターネットを通して、地震放送を通して礼拝を捧げているすべてのところに本聖殿と同じ恵みを与えてください。朝早くから奉仕している働き人にも祝福してください。恵みを与えてください。感謝します。イエス・キリストの皆によってお祈りいたします。アーメン。聖書を拝読します。ヘブル人への手紙10章22節です。そのようなわけで私たちは心に血の注ぎを受けて邪悪な良心を清められ、体を清い水で洗われたのですから、全く信仰を持って真心から神に近づこうではありませんか。シャローム聖歌隊と西オーケストラが賛美を捧げます。主の祈り。
特徴があります。特別賛美です。天女の舞踊チームです。芸能以外のチームで天国の美しさをいろんなジャンルで表現しています。2000年前、魂のために流された主の涙、また今私たちのために流される牧者の涙、その涙の意味を悟った私たちがこれからはその方の慰めになることを願う心で栄光を返します。誰も知り得なかった다시 한번 아버지 하나님께 모이스도 에코 가이시마스.
주셨네. 教会 学校 中高生部校長 김창민伝道師が 父なる神様と 一つになること 2番目 心からの従順というメッセージを取り継ぎます。 シャロム聖歌台の賛美と西オーケストラの演奏ありがとうございました。 天上の舞踊チームの特別舞踊を感謝します。 愛する生徒の皆さん、皆さんにとって父なる神様とはどんな方でしょうか。この質問は生徒の家庭訪問するときたまにする質問です。 2014年、私が中学校2年生の指導教師をしていたとき、宿題を出した内容の一つです。私にとって父なる神様とは、主とは牧者とはどんな方なのかを書いて、 提出することにしましたが、その時子供たちが書いてくださった内容がとても良くて保管しておいて最近もう一度探してみました。その中から恵み深い内容をお読みしたいと思います。この内容を聞いて自分自身にとって父なる神様はどんな方なのかもう一度考えてみたらと思います。 ある姉妹です。私にとって父なる神様は私のすべてです。賛美の歌詞にもあるように、私のすべてなる我が父、私の民に尊い牧者を誓わせてくださったこと、また尊い御言葉で返させてくださる我が父を、私にすべてをくださった父なる神様にすべてを捧げたいと思って、父を私のすべてと表現したいです。私にとって主は暖かい日差しです。 冷たい地上に暖かい日差しが照らされると、すべてがそろりと溶けるように私たちの凍りついた心を溶かしてくださる主の温かい愛を思いました。もう一人が書いた内容です。私にとって神様は先生だ。なぜなら先生が子供たちを指導して多くを教えるように神様も私を指導して多くを教えてくださったと思うからだ。私を指導してくださったとは、私の生活の中でたまに怠けようとすると神様がその思いを退けてくださるからだ。多くを教えてくださったとは、夜自分の一日を振り返ってみるとき、神様がしてはならないと言われたことを
友達としてその結果がどうだったのかを見せてくださったからだ。私にとって牧者は救助隊員だ。救助隊員はどんな状況でも一人でも多く救うために走って怪我したところを治療してくれる。牧者も一人でも多く天国、新しいエルサレムに連れて行くためにいつも涙を流して祈っておられる。牧者の涙を見るたびに多くの方が変えられるために努力する。そのたびに私も変えられるために努力する。続けて努力していけば必ず変えられると信じる。最後です。もう一人です。今は高校3年生になっている人ですが、中学2年生の時書いた内容です。ある兄弟です。私にとって父なる神様とは息だ、つまり呼吸であるということですね。私にまたみんなに必要なものですが、考えていないとその感謝の心を忘れてしまうが、少しでも考えてみればとても感謝で、忘れようとしても忘れられないものだからだ。だから私にとって神様は息だ。私にとって主は愛だ。主がそのすべての栄光と誇りを全部後ろにして、癒やしい人々、そして私のためにこの地上に来られ、むごいいろんな苦しみと蔑みを受けてくださった。たとえ方が自分の非常物にそのようなことを受けながらも感謝を持って耐え忍んでくださったのは途方もない愛だ。その愛によって十字架につけられて罪を許してくださったことがとても愛だと思う。だから私にとって主は愛だ。私にとって牧者は許しと機会だ。なぜなら私は道海女先生が講談から教えてくださり、戒めてくださったのに、それでも世が好きで世に戻ってしまった。道海女先生が声がかすれた時も、そして多くの機会をくださったのに、それでも私は世が好きだった。しかし牧者は許してくださった。遠くから見るたびに励まして、新しいエルサレムに必ず行きましょうという眼差しで見てくださって、私にもう一度立ち上がる機会をくださった。それで新しいエルサレム、牧者の城本体の1階と2階の間でお会いできる機会を私にくださった。それで私にとって牧者は許しと機会である。生徒の皆さん、はい、これを聞いてどうだったでしょうか。とても恵み深いですね。この内容を聞いて皆さんにとって父なる神様はどんな方なのか、もう一度考えてみたでしょうか。そのような父なる神様を誰が教えてくださったのでしょうか。愛する牧者です。牧者が神様について教えてくださいました。もし牧者でなかったなら、私たちは呼ぶのように神様に対して怖がって、神様の温かい愛を心から感じることはできなかったでしょう。しかし牧者のゆえ、神様の温かい愛を感じたので、このように変えられました。私もそうです。講談から何度も証しをしましたが、2011年までは世の中でさまよっていた大学生でした。牧者の愛によってたっとい四世大学に入って学校生活を始めましたが、その愛を忘れてしまって、髪もオレンジ色に染めてお酒も飲んでいました。私はその当時の写真持っていなかったのですが、やっと何枚か手に入れました。これは学生デモをしていた時です。このように私はオレンジ色の髪で、髪だけではなくて、髪だけ染めたのではなくて、1週間7日ならお酒を 6日間は飲んでいたようです。その学生会の副会長をしていたので、私は勝負するところもあったので、相手と競ってお酒を飲んだりしました。そしてダンス部にも入っていました。そのように部活の活動もしていたし、またバンドにも入っていました。このように世のものを追い求めていたのですが、写真でも皆さん見ましたけれども、学生運動にとても熱心だったのです。自分の義を持って世の不条理なことと戦って、大学登録金を半額にするためにデモしたり、いろいろデモに走っていきました。そのように
大学生で生活をしていたのですが、心は虚しかったです。牧者を通して父なる神様が生きておられることを確かに知っていたし、天国と地獄はあるということは知っていたからです。しかし祈っていなかったから力がなかったのです。それでそのように苦しんでいましたが、牧者は私を諦めないでまた手を差し伸べてくださいました。また機会をくださって、結局は返させてくださったのです。時間がないので今日は簡単に短く一つだけ証しをしましょう。牧者の愛を感じた証しです。2012年でした。道会所先生が7週間祈りを終えて帰ってこられた時、数年ぶりに牧者に会いに牧師館に来ました。主日の朝、その時は牧師館で生徒の皆さんに会ってくださったのですね。数年ぶりだったのです。ちょっと緊張していきました。でも覚悟しました。先生がどう叱っても責めても感謝で受け入れようと思いました。先生がエレベーターに乗って来られました。いつものように生徒の皆さんを一人一人見てくださって、私と目が合いました。先生はその時責めたのではなくて、微笑みながら金ちゃんみ久しぶりだねと言ってくださいました。その温かい一言で心が溶かされました。それで終わったのではなくて、お話をしている途中、金ちゃんみんと呼んでくださって、前陸軍士官学校のために祈りを受けたのではないかと言ってくださいました。それを聞いて私は千日が走りました。以前ということは5年前のことだったのです。2007年4月主日の朝、牧師館で私はただ1回祈りを受けたのです。5年前1回受けた内容です。高校3年生の時、学校の中で成績が良い人は陸軍士官学校に試験を受けることにしました。しかし私は自分がその学校に入りたいのでもないし、そのテスト試験が手術あったので、そのために2007年4月道会先生に祈りを受けたのですが、それを5年後、2012年2月にその内容を話してくださったのです。私はそれを聞いて自分自身が打ち砕かれました。この方の愛は一体どんなものなのかと思いました。私は教会の頭の働き人の子供でもないし、地方の教会で信仰生活をしていた少年だったのですが、その祈祷課題も心を込めて祈りをしてくださったから、5年後も忘れないで覚えてくださったんだと思って、その愛にあまりにも感謝して報いたくて、その時から決断しました。もう一度決断してその愛に報わせていただきたいと思いました。もちろんその後も私は何度も倒れることもありましたが、愛によって導いてくださったので、今はこのように主のしもべになって夕方礼拝の時メッセージを伝える人になりました。これは私だけではなくて、生徒の皆さんもそれぞれ万民にあって神様と主牧者の愛を感じた証をするなら、よう証しても時間が足りないでしょう。今私たち万民に与えられた祝福の流れの中で、このように私たちを返させてくださったその愛に報わせていただくことは、私たちに施してくださったこの神様の愛に報いるためには神様と一つになることです。そのためにどうすべきか、牧者は2013年機関長教育の時教えてくださいました。神様と一つになるためにはどうすべきか教えてくださったでしょう。ですから今の時私はその内容を握って、それを実行するために走らなければならないでしょう。今日説明する内容は、牧者が教えてくださった父なる神様と一つになる方法です。これを自分のものにして、牧者の愛のみですと誇らしく告白する皆さんとなりますように。愛する生徒の皆さん、前回は父なる神様と一つになるためには第一、すべてのことで神様を中心にして神様の観点から思うべきだと言いました。父なる神様と一つになった人は、言葉と思いと行いの基準をいつも神様に置いて生きるのです。代表的に絵具について説明しました。今日は父なる神様と一つになるために第二、すべてのことで父なる神様の御心を
推し量って聞き従うことについて調べてみましょう。信仰の4段階は御霊の人で神様をこの上なく愛する次元です。そして信仰の5段階は全く聖なるもので神様に喜ばれる信仰の次元です。愛する次元を超えて喜ばれるためには重要なポイントがあります。それは相手の心を推し量ることです。御霊の人も自分なりに神様の御心を悟って聞き従います。しかしまだ神様と完全に一つとは言えません。ですから時には神様を愛していますが御心を完全に推し量れないで自分の限られた視野の中でことを進めることがあります。そうすると神様の前に完全に喜ばれることはできないのです。何よりも相手に喜ばれるためにはその心がよくわからなければなりません。これについて牧師は機関長教育の時例を挙げてくださいました。夫婦が結婚して暮らしてみれば互いの食べ物に対する好みもわかります。どんな料理が好きなのか知っています。しかし時にはいくら好きな食べ物でも食べたくない時もあるし、ある時は普段食べないものが食べたくなる時もあります。長い間一緒に暮らしていて互いについて分かっていけば好きな食べ物だけではなくてある時は普段食べなかったものを食べたがることまでも把握するようになるのです。例えば主人が最近食欲がない、だからちょっともっとおいしいものを食べたいなと思ったとき、奥さんがその心を推し量って最近主人が食欲がないそうだ、食欲をそそるものを作ってあげようと思うのです。そしてあるときは主人が気力が落ちたようで何か気力を取り戻せるようなものが食べたいと思います。このとき奥さんが最近主人がちょっと元気がなさそうだから栄養食を作ってあげようと思うならどれほど喜ぶでしょうか。このように主人の好みと健康状態まで把握して物を作ればどれほど喜ぶでしょうか。しかしある奥さんは多くのお金をかけて高い材料で料理を作ります。しかし主人の好みとか健康状態は考慮しないで自分が見て美味しそうなものを作るのです。自分なりには最高のものを準備してもてなしたと思いますが主人の心には合わないのです。主人は奥さんの誠意を見て食べますが喜ばれないのです。このように自分が見ていいものをあげる次元ではなくて相手の心を押し量って喜ばれる次元、これが誠に一つになった関係だと牧師が説明してくださいました。相手話をしなくても相手の心と状態まで深く探っている関係です。このように父なる神様と一つになった人を神様に喜ばれる次元はただ単純に自分が知っている真理に聞き従う次元ではありません。神様がなぜそのようにするように望まれるのか、それをどんな方でするのを望まれるのか、その心を推し量って聞き従うのです。このような次元になってこそ父なる神様が望んでおられる実を結ぶことができるのです。それなら聞き従うことについてもう少し具体的に調べてみましょう。聞き従うことには3つの段階があります。3つの段階があります。まず正しく、それが正しいか正しくないか思わないで人が言われた通りに盲目的に服従する段階があります。霊的には義務感からすることです。つまり愛と自発性が欠けた行いです。聞き従うことという行いに偏っていてさせられてするロボットのようなことです。次の段階は相手を愛して聞き従いたい心で喜びと感謝を持って幸せな心で従う段階です。ただ真理の中で聞き従うことです。例えば2014年多くの方が牧者が言われたことに聞き従うために聖書を読みました。この時どんな心で聖書を読んだかによってそれぞれの行いがどんな従順だったのかチェックすることができます。例えばある方が周りの人が聖書を読んでいるし、また霊的の流れがそうだから義務感から聖書を読みました。そして目標もなく、なぜ聖書を読むべきか確かな目標もなく、早く一読を終えなければならないとに気を使っていたのです。そしてある方は愛する牧者が話してくださった
言葉に聞き従いたいと思って、喜びと感謝を持って幸せな心で聖書を読みました。学校や職場で時間が足りなくて夜遅く読んだ時もありましたが、それも幸せな心で読みました。この方は神様の前に喜んで聞き従いました。しかしこれよりもっと神様に喜ばれる従順の段階があります。つまりただ喜ぶ心で聖書を読むだけではなくて、牧者がなぜその聖書を読むように言われたのか、その心を探り極めて、牧者が以前聖書をどんな目的で読んだのか、そしてどのように読んだのか説明してくださったのを思い浮かべて、幸せな心でしなさい、してはならない、守りなさい、避けなさいという内容を整理しながら、祈りながら聖書を読む段階があります。この段階が父なる神様を愛して聞き従いたい心とともに、その心を深く押し量って、それに合わせて聞き従う段階です。聖書の中でこのような代表的な人物がいます。信仰の父アブラハムです。その行いが光を放った瞬間が、一人子イサクを全焼の生贄として捧げた時でした。神様はイサクが100歳になった時、息子を産むようにしてくださり、その子孫を通して大きい民族を形成すると約束してくださいました。しかしある日突然神様がイサクを殺して全焼の生贄として捧げなさいと言われました。動物のようにほふって捧げなさいと言われました。このような状態で肉の人なら、生贄の方法から始め、いろんな肉の思いを働かせて聞き従えないでしょう。神様は愛の神様ではないんだ、恐ろしい方だ、どうして息子を殺しなさいと言われるのかとつぶやくかもしれないし、またこの息子は約束の子孫なのにこれを殺すと言われたのは、神様は前の約束を守ってくださらないのかと誤解するかもしれません。一方、悪のない御霊の歩みに入った人ならば、神様を愛するから神様の良き御心を信じて条件をつけずに聞き従うことはできます。しかし聞き従っても、なぜ神様がそう望んでおられるのか、そしてそのあと結果はどうなるのか、神様の約束はどう成就するのかまで、その心は深く理解できないのです。しかし全く聖なるものとされた人は、神様の御心を押し量って聞き従うのです。心から完全に聞き従うのです。アブラハムはこの試みに通って全く背乗るものとされていたことを証明しました。ヘブル11の17から19、信仰によってアブラハムは試みられた時、イサクを捧げました。彼は約束を与えられていましたが、自分のただ一人の子を捧げたのです。神はアブラハムに対して、イサクから出るものがあなたの子孫と呼ばれると言われたのですが、彼は神には人を死者の中から蘇らせることもできると考えました。それで彼は死者の中からイサクを取り戻したのですとあります。一人子イサクを捧げなさいと言われたら、何も考えずにはいと言ったのではありません。アブラハムはたとえイサクを捧げたとしたもしても、神様が彼を蘇らせてくださることを信じました。そしてイサクを通して大きい民族を形成すると言われた約束を必ず守ってくださると確信していました。神様は死者からもうイサクを戻してくださると約束したことを守ってくださり、いつも良いものをくださる神様を信じて、良き御心に従ったのです。もちろん自分の思いを働かせないでアーメンと聞き従うことも肉の人にはできません。それほど神様を信頼する御霊の人の心になってこそできるのです。しかしこのようにアーメンというの言うより、さらに良い深い次元は、その御心を押し量ってアーメンと聞き従うことです。このように心から真実を持って心を尽くして誠に聞き従うことができるのです。このような完全に心から聞き従うためにはどうすべきでしょうか。ある日突然できるでしょうか。そうではありません。それぞれの信仰の計りの中で神様の心を最大限感じて聞き従おうと努力するのです。もちろんこれは完全な従順ではありません。信仰の5段階、全く聖なるものとされてこそ完全にできます。しかしそれぞれの信仰の段階で最善を尽くして聞き従っていくほど、その行いがだんだん発展するようになるのです。このような従順が積まれてまた積まれて、結局完全に心から聞き従う段階に至るのです。
霊的なものは行うほどその行いの中に込まれた心が深くなるのです。例えば赤ちゃんが初めからよく歩くことはできません。最初は安養から始めますね。数歩歩いてすぐ転びます。これは完全に歩いたとは言えません。しかし繰り返して安養してみればよちよちしながらも転ぶ回数が減り、ある程度歩けるようになります。そして練習していけば完全によく歩けるようになります。その過程で親は赤ちゃんが安養しておよちよちしていてもよく歩けると言います。その子どもの水準に合わせて見てあげるからです。そして一生懸命応援してよく歩けるように助けるのです。父なる神様も同じです。私たちがまだ完全に従順ができなくても自分の信仰の段階で最善を尽くして聞き従おうとするなら神様は喜ばれるのです。そして完全に聞き従うように応援してくださり助けてくださるのです。ですから私たちはまだは全く聖なるものの段階に入っていなくても神様の心を押し上がって最善を尽くして聞き従うために努力すべきです。そして一瞬一瞬転んでも自分を応援してくださる神様の温かい愛を信じていけばだんだん完全にできるのです。それならこの従順を完全に行うためには何が必要でしょうか。第一、愛の心が必要です。生徒の皆さんは愛する心で聞き従っているでしょうか。でなければ義務感から聞き従っているでしょうか。もし愛する心より義務感が先立っているならそれは大変でしょう。しかし愛する心で聞き従うならそれが重荷ではなくて一番幸せなことになるでしょう。それがたとえ自分のすべてをかけてでもです。世の中でも危険にさらされている子どものために親は自分の命を投げ出して火の中にも水の中にも飛び込んだりします。その子どもを愛するからです。このように愛すると自分の命までも惜しまずに投げ打つことができます。私たちが父なる神様を心から愛するとその御心に聞き従うしかありません。こうしなければならないのかと思うのではありません。何としてでもはいアーメンと言って愛が大きいほど命じられたこと以上を果たそうとするのです。また使命と魂への愛があると自分の使命を自分自身のことに思います。父なる神様の働きなのに私がこうまでしなければならないのかと思わないで喜んで聞き従うようになるのです。このような分野で私たちの鏡になってくださっている方がいます。毎日私たちは愛して命を尽くして神様として牧者のために命を尽くして祈祷会を導いてくださる祈祷委員長先生です。私たち万民は最近蒼天礼拝から御前祈祷員の集会、昼の祈祷会、ダニエル哲也祈祷会、そして深夜の祈り会まで祈りの日が消えていません。特にダニエル哲也祈祷会だけではなくて昼の祈祷会も1000人の以上が集まって心尽くして祈っています。誰かが言われたからしているのでしょうか。そうではありません。神様と主と牧者をとても愛するから自発的に心尽くして祈っているのです。蒼天礼拝を導く方々がとても頑張ってくださっていて、そしてダニエル哲也祈祷会が終わった後祈祷会があってイーソン先生が導いてくださっていて、そして祈祷員の集会やヒロの祈祷会、ダニエル祈祷会は祈祷委員長先生が導いてくださっています。ただ前で講談で導くだけではなくて講談から降りてきて生徒の皆さんに直接祈りを助けてくださいます。今は腰が癒されて健康でありますけれども腰の具合が良くなかった時もそれにかかわらず生徒の皆さんのために祈ってくださいました。たまには周りの人々に刺さられて階段を降りてきて皆さんのために祈ってくださいました。なぜでしょうか。父なる神様と主牧者を心から愛するから、そして生徒の皆さんを愛するからそうですよね。最近万民の祝福の流れの中で祈祷委員長先生は涙の多い方ですが、ダニエル哲也祈祷会の時も涙を流す姿あまり見ませんでしたが、先週主日夕方礼拝の時でした。私は司会者だったのですがヒンドル世界大の特別賛美を見てとても涙を流しました。なぜならこのように可愛い子どもたちが賛美しているのを牧者がご覧になればどれほど幸せだろうと思って、またその賛美の歌詞が牧者が私たちにくださる愛のメッセージだと思ったからです。そして幸せな心で涙を流して賛美を見ていましたが、
私はその時、祈祷院長先生の方を見るようになりました。その時、院長先生がハンカチで涙を拭っておられました。その姿を見て、私は伺ったのではありませんが、私はこう思いました。ああ、そうだ、誰よりも涙が多い方なのに、今は牧者のために、生徒のために、その涙をこらえて、全身全霊を尽くして、ダニエル哲也祈祷会と祈祷、そして夜の祈祷会も導いてくださっているんだと思って感謝でした。神様と主を、牧者をとても愛するから、そして生徒の皆さんをあまりにも愛するから、ご自分の使命を任された以上に果たしておられる方です。その祈祷委員長先生がおられるから、私たちは毎晩祈れるし、神様の誠の子供に変えられているのです。私たちも祈祷院長先生を見習って、神様を愛する心で聞き従わなければならないでしょう。それならどんなものに聞き従うべきでしょうか。神様はものすごいことに聞き従ってこそ喜ばれるでしょうか。そうではありません。父なる神様は、私たちが必ずしも何か大したことを聞き従うように望んでおられるのではありません。自分に与えられた小さなことでも、神様を愛する心で聞き従うことを望んでおられるのです。例えば礼拝を捧げておられますが、この礼拝を捧げる時も、父なる神様を愛する心で自分にくださる神様の愛のメッセージをときめいて聞いているのか、祈る時も神様との会話を大事に思って喜んで祈っているのか、でなければこの礼拝と祈りをする時習慣的にしているのかを見て、どのくらい聞き従っているのかが分かるでしょう。使命を果たす時も同じです。父なる神様は愛する心で聞き従っていけば、神様は確かに祝福で報いてくださるでしょう。もう一つ、最近私たちがどのくらい完全に心から聞き従っているのかチェックできることがあります。それは、牧者が4月に私たちにプレゼントをくださいました。何でしょうか。はい、皆さんご存知ですね。愛のプレゼントという本です。この本ですが、皆さん、牧者がお願いしてくださったように、しなさい、してはならない、守りなさい、避けなさいという御言葉を実践しているのでしょうね。道会先生がこれをしてくださいとお願いしてくださいました。この本を読みながら、一生懸命神様の戒めを祈りながら、一つ一つ実行して、そして信仰が成長するようにと牧者は言ってくださいました。それで私たちが再び先生にお会いするとき、幸せな心で、先生が教えてくださったように、この本を読みながら実行するために走ってきましたと喜んで告白する皆さんとなりますように。はい、中高生の皆さんもこの愛のプレゼントの本を読んで、そして礼拝と祈りを心を尽くしてするために一つのプロジェクトを行っています。これについての証があります。誠の子供プロジェクトというタイトルで先週から行っていますが、5つの項目があります。礼拝、また聖殿を愛すること、そして心の割礼をすること、神様の御心を知ること、真理でないものは入力しないこと、このように5つがあって、愛のプレゼントの本を読むことも入っています。そして祈りについては、中高生部で2週間特別ダニエル哲也祈祷会を3ヶ月で3回ぐらいしようとしています。先週から始めていますが、これについて中高生の恵み深い証があります。ある男性生徒がいます。中学校2年生ですが、先週からこの中高生部特別祈祷会に参加しましたが、手術をお腹を壊したそうです。それで夕方礼拝が終わって家に行って休みますが、お母さんは心配して、今日ダニエル哲也祈祷会行かないのと聞いたら、息子さんはいや行きますと言ったそうです。それで8時30分になってもう一度確認したそうです。今日体の具合が悪いから祈祷会休むのと言ったら、うん、行くと。それでそのような状態でも祈祷会に来たのです。でも祈祷会に来た時はよく祈れたそうですね。で、次の日月曜日、祈祷会の前でした。本聖殿の前、信頼者歓迎室の前に誰かがいたのです。聞いてみたら、口の中で何かを食べていたのです。何食べているのと聞いたら、
一日中お腹を壊していて食べなかったから、柔らかいものをお母さんがくれてそれを食べていたそうです。それでなぜここでの食べているのと聞いたら、マコトの子供プロジェクトの2番目、聖殿を愛する心で聖殿の中では食べ物を食べないことがあったのです。それで聖殿の中ではなくて聖殿の外で食べていたのです。それで本当に感謝でした。牧者が教えてくださった通りに聖殿を愛する心で行おうとする、聞き従おうとする、その心でとても感動しました。この他にも特別祈祷会を中高生部でしていて、1時間以上は祈ることが原則ですが、ある人は塾が10時10時半ごろ終わって教会に来ると11時11時半ごろになりますね。それでこのプロジェクトに参加したいのですがどうしたらいいんですかと質問しました。それで遅くても来て祈って、祈祷会が終わった後個人的に祈ったり、そして家に帰ってでも部屋で自分で祈ればそれを認められると言って、それで聞き従ってくれました。そしてある場合は、先週が中高生部が学校で修学旅行がある期間だったのですね。それで3日間は祈祷会に参加できなくなります。それである人が来て、先生これどうしようかと質問しました。それで修学旅行に行ってそこで祈れば認めると言いました。それで金曜徹夜礼拝の前でその人が来て、校長先生、私3日間修学旅行に行ってそこでも祈りましたと自信を持って言ってくださってとても感謝でした。このように神様を愛するから、牧者を愛するから力になりたくて一生懸命走っている中高生です。これは中高生の姿だけではありません。生徒の皆さんの姿もそうであると思います。ある日でした。徹夜祈祷会が終わって深夜の祈り会に行きましたが、そこで私も参加していました。あるお年寄りの女性の生徒さんが祈っている姿を見ました。涙を流していて切なる心で賛美して祈っている姿でした。ダニエル徹夜祈祷会が終わった夜遅くだったのですね。深夜だったのです。疲れたかもしれないんですが、本当に感動的に賛美して祈っている姿を見て、本当私も感動して、これが万民の姿なんだと思って自分自身を顧みました。神様と主と牧者を愛する心でどれほど自分の使命を最善を尽くして聞き従っているのかと考えてみました。生徒の皆さんも生活の中で自分に与えられた小さいことでも神様を愛する心で聞き従って神様に喜ばれる皆さんとなりますように。神様の心を推し量って完全に聞き従うためには、第二、御心を探り極める姿勢が必要です。自分の心ではなく神様の御心に合わせて聞き従う心の姿勢です。このためにはいつも父なる神様の御心を探り極める姿勢が必要です。これがなければ神様を愛すると言ってもその御心が推し量ることができないから、神様が望んでおられる方法ではなく自分が見て良い方法で物を進めることがあります。それで結果的には神様に喜ばれない時があります。ですからいつも御心を探り極めなければなりません。この姿勢を完全に備えるためには2つの分野をチェックしなければなりません。第1は、どんな状況でも私はおりませんと告白できる心なのかをチェックするのです。自分というものが真理にあって徹底的になくなって、自分の思いや自分の義、自分の限界、自分の利益を求める心、指針など自己中心的な心がなくなるのです。人は自分の義が固くなって枠を作りますが、枠とは自分が正しいと思う義が自分なりに体系が整って固まったものです。この自分の義と枠は真理を持って照らしてみればほとんどは正しくありません。なぜなら自分の利益を求める心、真理でないものから始まったからです。しかし御言葉通りに生きていると思っている人の中でも自分では気づいていない自分の義と枠があります。御言葉を聞いてある程度真理でないものを捨てたし、自分で真理を知っていると思うから、自分が知っていると思うことで自分の義が現れるのです。
あることについて自分は神様の心はこれだと理解したことが固くなって枠を作り、その枠通りに他の人も引っ張っていこうとするから自分の義を主張するのです。このような人はすでに自分の中で確かな目標が一つの枠となっていて、それを達成しようとするから、その義が強いから、それを進める過程で他の意見が出ても無視するのです。それで一緒に働く人々は他の意見を出そうともしないし、心を一つにして助けるのでもないから、心の中では不満が積まれて嫌々しながらするのです。しかしこれを指導する人は自分は神の国のために働いていると思うから、他の人を困らせるとは思いません。彼らがついてこられないのは彼らの信仰が弱くて神様の愛が足りないからだと思うのです。ですから ことを進めるとき、心から自分自身というものがなくなる告白なくなる告白をしなければなりません。そうするためには自分の義と枠ではなく、神様が望んでおられる心を期待しなければならないのです。それで愛と徳と憐れみをもっと持って広い心で相手の立場を理解しなければなりません。そうするとき、神様が望んでおられる方法にことを解決して、すべての人と平和を追い求めることができるのです。第2は、ただ神様の御心と言葉通りになりますようにと告白できる心なのかをチェックするのです。真理の中で作っておいた自分の枠によって、より深い神様の御心が押し明かれない場合があります。それなのに自分は聖霊の声を聞いていると錯覚するのです。なぜなら自分が持っている真理の知識を自分の思い通りに適用することです。時に応じた聖霊の声ではないのに、それを聖霊の声だと思ってそれが正しくない時がよくあります。しかし自分の枠と気がなく御霊に属する心になった人は、一瞬一瞬聖霊の声を正確に聞いていきます。また主の国のための熱い心がありますが、自分の欲はありません。そして自分が苦労して最善を尽くして働いたことなのに、神様がそれを無にしなさいと言われても、ただ御心だけを聞き従いたいと思うから、虚しく思ったり未練を持たないですぐ聞き従うことができます。自分の思いが正しく見えても、万が一間違っているかもしれないと思って、小さいものがいてもそれを謙遜な心で聞き入れるのです。神様が認められる心は、自分の義と枠で何かを決めつけないで、良い心でものを見て、父なる神様なら、主なら、牧者なら、どんな心でこれをなさるんだろうと、それをまず探り極めるのです。それでそれを進めるとき、徳を高めて平和を追い求めるのです。すべてを相手の利益に合わせて思うから、自分がいくら正しいと思っても相手を押し付けたりしないのです。たとえ相手の過ちによって自分に害が与えられたとしても、相手のせいにしないで憐れむ心が先立って相手を慰めて励まそうとするのです。このようにすべてが神様の御心通りになるのを望んでいるから、自分を完全になくして神様を愛して進んでいきます。また心から神様の御心通りになることを信じるから、いつも信仰を持ってことを進めるのです。このようにいつも神様の御心が何なのか探り極める姿勢を完全に備えるために、2つの分野をチェックしましょう。どんな状況でも私はおりませんと告白できるのか、ただ御心通り御言葉通りになりますようにと告白できるのかを調べて、そのような心に変えられますように。この分野について教訓を得る人物がいます。同じようにダビデに仕えていたのですが、自分というものが先立って完全に聞き従えなかったヨアブと、それと反対のダビデの三勇士のことです。ダビデの親戚で軍団長だったヨアブは、ダビデが試練を受けて、また敵に追いかけられて逃亡生活をする時も、そのそばを守り仕えていました。知恵もあり勇士だったので、ダビデが願うことをよく処理してあげました。アモン人の町を戦って攻め取る時も、ヨアブがほぼ戦っておいて、最後の瞬間ダビデを呼んで取るようにしました。その町を征服した功労を自分が取らないで、ダビデが攻め取るようにしたのです。このように一生懸命仕えていましたが、ダビデはヨアブに対して安心できなかったのです。なぜならヨアブは
自分の目的を達成するためにはダビデに不遜なこともためらわなかったし、決定的な瞬間には自分の利益のためにダビデの命令に逆らってしまったからです。例えばダビデを敵対していた将軍アブネルがダビデのところに来て降伏しようとしました。ダビデはアブネルのために宴会を張ってから送り出しました。彼を抱き込んで民心を早く安定させることができるからです。しかし後でこれを知ったヨアブはアブネルを追いかけていって殺してしまいました。なぜなら以前の戦いでアブネルが自分の弟を殺したからです。自分がアブネルを殺すとダビデの立場が混乱になる困ることとしていたのに自分の私的な感情で殺してしまったのです。もう一つはダビデの息子アブシャロムが反逆を起こした時、ダビデは戦いに行く隊長たちにこう言いました。アブシャルムを緩やかに扱ってくれと命じました。王の命令をヨアブは知っていたのにアブシャルムを殺してしまいました。アブシャルムを生かしておけばもう一度反逆を起こすかもしれないからダビデのためだと言うかもしれないのですが、結局は王の命令を自分勝手に破ってしまったのです。このようにいくら生死苦楽を共にしたとしても決定的な瞬間になるとこんな風に逆らうから、ダビデの立場ではヨアブは手強いすぎる存在でした。結局ヨアブはソロモンの時代ソロモンに反逆して殺されてしまいました。これもダビデの心に聞き従わないで自分が望む王を立てようとしたからでした。このように忠実に仕えた神官として人生が終わったのではなくて反逆者として終わってしまったのです。これと反対にヨアブに仕えていってもダビデをとてもヨアブとは違ってダビデに仕えていってダビデの心なら命が危なくなってもその御心を実現しようとした人物がいます。それは第2サムエル23章に登場するベツレームの門にある井戸から水を汲んできたダビデの三勇士です。ダビデは彼らに何かを命じることではありませんでした。ただ誰かベツレームの門にある井戸の水を飲ませてくれたらなと望んでいただけでした。しかし三勇士はダビデをとても愛して、そのダビデの心を生き返らせたくて命を懸けて行ったのです。このような三勇士はダビデといつも共にいました。最後まで一緒にいたのです。自分の利益があるだけではなく、ある時だけではなくて最後まで死ぬ覚悟をしてダビデに仕えていました。それで聖書にも忠実な信仰として記されました。皆さんはヨアブのような人になりたいでしょうか。でなければ三勇士のような人になりたいのですか。ダビデの三勇士にならなければならないでしょう。そのためには皆さんが神様の働きをするときも何をどれほど熱心にするかよりはどれほど御心に合わせてするかをいつもチェックしなければなりません。生徒の皆さんもこのような完全に心から聞き従って神様に喜ばれますように。結論です。今日は父なる神様と一つになること2番目です。すべてのことで父なる神様の御心を推し量って心から完全に聞き従うことについて調べてみました。このような心になるためには愛の心が必要で御心を探り極める姿勢が必要だと言いました。そしてこの姿勢を完全に備えるために2つの分野をチェックしてみました。第一はどんな状況でも私はおりませんと告白できる心なのか。第二、ただ神様の御心と御言葉通りになりますようにと告白できる心なのかです。愛する生徒の皆さん、今私たち万民は祝福の流れの中にあります。この祝福の流れの中で私たちは完全に変えられる機会としなければなりません。そうするとき完全な祝福の主人公になれるでしょう。しかしもしかして私のようなものがその主人公になれるのかと思う方はいないでしょう。はい、
しかしもしかしてそのような方がいるなら、牧師が2015年新年祈祷課題2番目ミーというメッセージの結論にこう言われたことを覚えてください。ひょっとして私のようなものがどうして御霊の人になれるのか、私は信仰の岩にだけ立っても十分だ、あるいは救われるだけで十分だと言うでしょうか。肉の思いを働かせると減り下っているようですが、霊的には全くではない言葉です。減り下ったのでもなく、神様の恵みに背くことです。イエス様が私たちのために十字架を負って、その残酷な苦しみを受けられた目的がただ救われるため だけなのではありません。父なる神様がその長い歳月涙で工作してこられた切なる心を知っているなら、私はこれぐらいにして楽に生きたいですとは言えないでしょう。私が皆さんを新しいエルサレムに入れるために毎日どのような心で過ごしているのか見守ることができるなら、私はこれ以上できないとか、私のようなものができるだろうか、やめたいと思う方はいないでしょうと言われました。この御言葉の中には、私たちを導くために牧師がどれほど涙を流したのか、どれほど犠牲を払ってくださったのかが分かります。そうです、私たちを誠の子供へと導くために牧師はその長い歳月涙で犠牲で一日一日講義を満たしてこられました。しかしその講義は今も終わっていません。私たちが誠の心と全く信仰を持つように、誠の子供へと導くために最後の 99% の講義を切なる心で満たしているのです。なぜでしょうか。私たちをあまりにも愛するからです。その牧者の心をもっと感じる牧者の告白があります。告白の本に載せられたものです。1999年教会に祝福の試みがあった時、生徒と一緒に21日ダニエル哲也祈祷会の時、牧者が捧げた祈りです。これを読みながら、最近牧者の心がどうなのか少しとはいえ感じました。タイトルは父がくださった羊の群れを守るためにです。どこの誰も私の愛の絆から引き離すことはできないだろう。私のこの慕う心、この熱情、この切なる心を、父の栄光だけが、主の栄光だけがいつも現れることを求めた私なので、誰よりも父は、主はこの息子を知っておられるので、勝ち抜いてまいります。どんな話をしても、彼らの愚かさがかわいそうになるばかりのこの息子の憐れみを父が覚えられますように、私は今日も彼らの救いと愛する父の羊の群れのために心を尽くします。父よ、愛する我が父よ、肉では口を開く気力さえ残っていないので、さらに手に力を込めて精神を集中して主を呼び求めようともがきます。愛する魂を守るために我が身、我が状況を考える余裕はありません。切羽詰まっております。父がくださった羊の群れを守るためにこの息子は手をぎゅっと握ります。力を振り絞ります。もだえます。涙をあまりにも流して、これ以上流す涙があるだろうかと思いましたが、また流れるこの涙、父、主、魂への私の心であります。祝福だと言われたそのお言葉、かみしめてはまたかみしめて、今日一日も終えます。父よ、主よ、私のそばにいつもいてくださるので、この息子はまた力を振り絞ってまいります。祝福であることを信じておりますので、使徒パウロが歩んだ道は、その苦しみはどうだったんだろうか、私ならその道に耐えられたんだろうか思ってみます。ひどい苦しみの中でも感謝が出てきたその道、思えば思うほどその行いに感動の涙が流れております。私に与えられた道、生優しくない道、この道をもう一度行きなさいと言われれば、この息子はまたこの道を歩んでいるでありましょう。生徒の皆さん、この告白を聞いてどんな心でしょうか。私は約20年前捧げた牧者のこの告白が、その時だけではなく10年前も今も同じように変わることなく告白しておられると感じました。その中でも特に
私に与えられた道、名前優しくない道、この道をもう一度行きなさいと言われれば、この息子はまたこの道を歩んでいるでありましょうという牧師の告白がとても心に刻まれました。魂のためなら、魂に命を与える道なら、牧師は神様が命じられた時、はい参りますではなく、その道を歩んでいるでありましょうと、すでに歩んでいると告白しています。そのような心で今日一日も過ごしておられます。私たちが変えられる道なら、自分の身は顧みないで最善を尽くして、今日も切なる心で神様の御心を成し遂げるために走っておられるのです。その愛があるから、私たちは完全に変えられます。その愛に報いるために走っていかなければならないでしょう。どの時よりもさらに火のように祈り、命を尽くして忠実に仕え、牧師にまたお会いした時、先生が教えてくださった通りに命を尽くして忠実でありました、神様を第一に愛して心を尽くして火のように祈っていましたと自信を持って告白できる皆さんとなりますように。そのような心に必ず変えられて、今年の年末には多くの方が美しい牧師の身となりますようお願いします。メッセージを覚えて祈ります。愛の父なる神様、その恵みと愛に感謝いたします。父なる神様、今日は父なる神様と一つになるためには2番目について伝えてみます。伝えました。神様の御心を押し上がって完全に心から聞き従うことでした。そのためには愛の心が必要です。神様の御心を探り極めることが必要です。これが命となり、完全な身として結ばれるようにしてください。感謝します。イエス・キリストの皆によってお祈りいたします。アーメン。映像で用意された道会長先生の癒しの祈りを受けます。具合の悪いところや患いのあるところに手を当てて、心の願いがある方は胸に手を置いて信仰を持って祈りを受けますように。ハレルヤ、全能の愛であられる父なる神様、この時間祈りを受けるすべての生徒の上に安心してください。実施の放送とインターネットと映像で祈り受ける司教会と姿勢で、全世界の神の子どもたちの上にも時間と空間を超えて働いてください。信じられる信仰を与えて、否定的な思いと疑いの勢力、あらゆる試練と困難も退けてください。頭からつま先まで五臓六腑、骨の節々、全身の神経組織細胞など、具合の悪いところは皆精霊の火で焼き尽くして、初めの光で働いてください。イエス・キリストの皆によって命じる敵である悪魔スタン、すべての病気、病原菌、患いを下がれ、光を望め、不治の病、難病も精霊の火で焼き尽くして完全に癒してください。マラリアなどあらゆる風土病も退けてください。風邪、咳、熱、疲れ、インフルエンザなどの流行性の病気も下がれ、どんな流行性の病気、病原菌も入らないように守ってください。胃がん、肺がん、肝臓がん、乳がん、子宮がん、大腸がん、皮膚がんなどあらゆるがんと、エイズ、白血病、脳卒中、高血圧、低血圧、心臓病、肺と胃腸の病気、糖尿、婦人病、皮膚病と全ての炎症も完全に癒してください。小児麻痺、中風、関節炎、ヘルニアも完全になり、腰痛、頭痛、神経痛など痛みは皆消され、転換、自閉症、うつ病、躁うつ病、ノイローゼなど精神疾患も下がれ、すべての麻痺も解けて、立ち上がり、歩き、走れ、目もよく見えて、耳もよく聞こえるようにしてください。全く見えないものは見えて、聞こえないものは聞こえて、口の聞けないものは物言え、自己の後遺症も完全に癒して、折れた骨もつけてください。やけども完全に癒してください。熱も下がれ、父よ、傷跡もないように働いてください。麻薬など薬物と毒物と劇物の中毒も完全に癒されなさい。死んだ神経と細胞が生き返って、死んだものも生き返らせてください。身ごもりの祝福も与えてください。身ごもりの祝福器をイエス・キリストの皆によって命じる敵である悪魔スタン、空中を経由
権威を持つ支配である悪い霊どもよ下がれ、その使いたちも下がれ。ここの地上の悪い霊、汚れた霊、偽り、欺きの霊、争いを起こして惑わす闇は皆下がれ。すべての悪の絆を解いて闇を下がれ、光を望め。父なる神様、主を呼び求めて祈れるように、罪を捨てて清められるように強くしてください。魂に幸いを得ているように、すべての天でも幸いをくださり、家庭も福音がされますように。一週間もあらゆる事故と災いから守って、何をしても栄えるように祝福してください。聖霊の炎の壁で、天の軍勢、御使いと主の燃える炎のような御名で、すべての神の子供たちと家庭、職場を守ってください。子供たちには知恵と悟りを加えて、勉強もできる熱い心も増し加えてください。心と思いをこの世に奪われないように守ってくださり、神様を熱く愛するよう祝福してください。神の子供たちが食べるにも飲むにも何をするにも神の栄光を表すように祝福してください。私は神様を見つけた、体験した、答えられた、祝福されたと証しする口になるようお働きください。父なる神様、感謝します。栄光をお受けください。我らの主イエス・キリストの皆によってお祈りいたします。アーメン。만민찬양92방목사노시로삼비시나가라요이시다캔킹오사사게마스만민찬비92방목사노시로
드린 예물을 위해서 捧げた献金のために祈ります。아버지 하나님, 父なる神様、10分の1献金捧げます。いろいろな感謝献金、誕生日施し、自身の献金を捧げます。喜んで大きになり、親しく安守して押し付け、ゆすり入れあふれるまでに祝福してください。心の願いを叶えてくださり、乙女と祈りを聞かれ答えてください。家庭、職場を守って祝福してくださり、10分の1献金が増し加えられ、感謝の条件があふれる祝福を与えてください。イエス・キリストの御名によってお祈りいたします。アーメン。新しく来られた方を歓迎いたします。お名前が呼ばれたらお立ちください。イメン・タレさん、パキスタン、ビショップさん、モンゴルの영민어리치영상오타치그다사이하나님의자녀들이몸된체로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 하나님의자녀들이キリストの御名によってお祈りいたします。アーメン。主の御名によって歓迎します。お知らせです。5월9일자중앙일보동아일보한겨레신문コハツココノが中央日報、韓国経済新聞などに載せられた尊敬する国民への万民中央教会の立場という文章を印刷しておきましたので配ってご利用ください。万民祈祷員のお知らせです。愛する生徒の皆さん、ペンテコステを迎えて万民教会が初代教会の主の弟子たちのように聖霊の日のバプテスマを受けて、この熱い流れに乗っていくために、今日夜から木曜日までダニエル手帳祈祷会は、御霊の人の主のしもべが皆さんの祈りを助けて、もっと火のように祈れるようになります。生徒の皆さん、熱い心で参加してください。今週はもっと熱い心になると思います。今週はもっと熱い心になると思います。主の祈りによって主父夕方礼拝を終わります。天にまします。我らの父よ、願わくは皆をあげめさせたまえ、御国をきたらせたまえ、御心の天になるごとく地にもなさせたまえ、我らの日用の糧を今日も与えたまえ、我らに罪を犯す者を我らが許すごとく我らの罪をも許したまえ、我らを試みに合わせず悪より救い出したまえ、国と力と栄とは限りなく汝のものなればなり。アーメン。命与える救いの